長友選手めちゃくちゃストイックなんですけど、はい、代表合宿中に大体そのホテルで食事するときは大体ビュッフェなんですよ、はいはい、だからあるやつをみんな取るんですけど、で大体長友選手と同じテーブルに僕ご飯食べてるんですけど、はい、長友選手一切ご飯手つけないですよ、みんな食べてるのに全然取らないですよ、はい、でなんでかなと思ったらシェフがバーって来て紙差し出して、はい、その紙にそのビュッフェに使っている油とか塩全部の調味料書いて、はい、これは今必要ない、これは今自分の体に不足してるとか全部見た上でちゃんとチェックして取るんですよ。そこまでやってますよ。なるほどね、はい、面白くないね。いやなんか生活が張りがない、はい、アニメスコープ見てね。